愛を押し出す、始まるよーということで、こんにちは、ブルーホスでございます。さあ、ということでね、アンバーどうなったということでさ、アンバーよりもね、アンダーサイズ、アンダーとバストのね、サイズが聞きたいです。アンダーバストとね、トップバストをぜひですね、枝田さん、教えていただけないでしょうか。え、何ということでございますね。はい、ということで、彼こそがですね、彼か、男にしちゃった、枝田は立派なアジア美女ということでございますが、はい。なんか足がさらーっとしてるんですけど、まあ、安心してございます。はい、優秀です。これがいいだろうということでございますね。はい。で、これですね、声ですね、中田ジョージさんですね。中田ジョージさんということは、あのサングラスが世界一似合う男、ウェスカー私何も申し上げておりません。ということでですね、まあ、なんかもう、ショートカットになった、なんかリアル藤子ちゃんみたいな感じになってる気がしますけどね。はい。まあ、リアル藤子ちゃんとですね、藤子ちゃんとの違いっていうのはですね、藤子ちゃん大体ですね、爪が甘くて、はい、いろいろとね、もうなんか、裏切っているはずなのに裏切られているというような状態が続いたりとかするんですけども、はい、諦めてね、諦めて。ありがとうございます。ぜひください。漁師の間に連れて行く。ああ、そうですね。漁師の間ですね。漁師の間ってどこっていう話なんですけれども、まあそんな話をね、子守を大変だっていうことなんですけれども、もう子守をするのもね、大変だなっていう気がするんですけれども、やっぱりですね、私が今から何よりも大変だっていうのはですね、はい、特殊変異を起こしたこいつをね、ぶち直していかなきゃいけないっていうところもあるんですけれども、それだけではなくてですね、はばきがあるマイケル・ジョーダンに献上すべきダダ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 ダって、そんなことはどうでもよろしくってですね、はい。でですね、やり残したことがあってですね、はい。で、そのやり残したことをですね、いろいろとね、こう、アシュリーちゃんがですね、前回のツアーガイドの中でなかなかうまくで、やることができなかったっていうのもありますんで、はい。そのツアーガイドをですね、再びやっていくということでございます。はい。で、よしということなんですけれども、はい。で、こちらですね、ペロペロスさんとかタロタロスさんとかなんかいろいろいたはずなんですけれども、彼らがですね、果たして今もまだ徘徊しているのかどうかですね。まあ、彼ら肉棒をね、なぜかね、刺すんじゃなくて、ぶん回すっていうことくらいしかできなかったっていうですね。なんかちょっと面白いやり方をされてらっしゃったんで、やっぱりね、肉ボテラのぶん回すんじゃなくて、上下に動かしたりするところがね、あるいは抜き刺ししたりして楽しむものでございますから、はい。なので、ね、思いっきりね、ぶん回すっていうのは、それはね、ペッチペッチペチペチするだけですから、全然面白くないということなんですね。ということでね、下へ参りましょう。はい。もしかしたら、ペロペロさんとタロタロさんのですね、なんだっけ。ああ、やっぱりいた。上司さんですね。ペロペロさん、タロタロさんのですね、上司のですね、ビッグチンがさ、ビッグチンさんがいるということですね。カーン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 ってことで。え？あ、後ろのが落ちちゃったね。後ろの、ビッグチンさん行きましょうか。ビッグチンさんが、タタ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 。ビッグチンさんが、ビッグチンさんがフラフラ、やっぱ、ビッグチンさんもふにゃふにゃ？ビッグチンさんもしかしてふにゃふにゃなのかな？それはちょっと困ったな。でビッグチンさんね、動きがね、時々急にね、なんかね、早くてね、もしかしたら早動なんじゃないかっていう、そういうのをちょっと疑いの説があってですね。あれ？ちょ。ビッグチンビッグチンビッグチンの早動アタック、はい。残念ながら大きい。ビッグチンさんのビッグチンだったね、本当に。チュン、チュン、ツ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 ン。まあ、じらしプレイってやつですね。はい。まだ行っちゃダメよーって言ってるのに行っちゃったー。ダメですよ、行っちゃ。早い早い、行くの早すぎダメタロスっていうことでね。はい。ということでございますんで、皆さん興味ある方ですね、強固体ってやらせるの、金、金ですね。やっぱね、男はね、金とね、玉がないとダメですからね。はい。うん。ということで、まあ、いろいろダメですけど、こっちもコーンと破壊して、こっちも、なんか、あれ？ちょっと待って、今落ちる瞬間、頭のなんかよくわかんない羽みたいなのが全然急に降って消えてなくなったんですけれども、もうなぜ貴様は隠れている？で、これも？崩れていくんだ。へえ、面白いね。じゃあ、どんどん崩していこう。カカカカカコン、カカカカカコン、テテテテテテン、テン。で、まあ、そういう遊びもしつつですね、はい。ほら、急に頭がハゲるでしょ？頭がハゲっぽいもん出てくるところで、やっぱり、かぶってたのは皆さんカツラだったということでございますね。はい。ということで、次進んでまいりましょう。でですね、まあ、いろいろとですね、まあ、ここまで進んでいってなんですけれども、よくね、ご主人さんとかね、知り合いの方々からね、いただくお話としてですわね、はい。としてではですね、はい。お前さ、早口で喋るのはいいんだけどさ、つって余裕がなさそうになってるから、もうちょっとこう抑揚をつけて喋るって、なんか前にも言われたことがあるような気がするんだけど、まあ結局やっぱり抑揚をつけて喋るってことがすごく大事なのかなっていうふうに思うんで、まあちょっとね、そんな暴れちゃダメですよ、ブチブチしちゃうともということでございますね。
でこっちの方進んでいったらなんかいろいろあるんで、はい、これとりあえず一発ボーンプレゼントしておきましょう。で一体どうなったかな。ああそのまま朽ち果てていくドンマイでございますね。はい、で朽ち果てていったでございますんで、はい、ということで、アシュリーちゃんがですね、いろいろとこうやり残していったことっていうのは僕の方でね、回収をしておきたいというふうに思います。これちなみにドンと言ったら落ちない落ちないでございますね。はい、こちらでございますね。こちらですね、アシュリーちゃんではね、ね、やっぱりね、ちょっとまあまだまだ経験不足っていうところがありますんで、違う間違えた、チャキンチャキンと、はい、こっちでございます。はい、でこれがパチャンコンってあるとですね、史上最強のライフルが手に入らない。あれ、金貨になり下がってやがる。そうか、一回手に入れたから武器が手に入らないんだ。二周目でね、同じような武器を手に入れたところで仕方がないというところですもんね。はい。一回ね、売った武器っていうのはですね、なぜかリセールしてくれているという、なんかちょっとした優しい仕様になったりとかもしていますんで、まあまあ、そんなところでございますというところでございます。はい。あと特に、こっちちょっと忘れ物がありますね。ちょっと忘れ物がありますんで、まあ、とりあえず、こっちの方で、ダダンと、これを取っておいて、で、こちらカチャコン、カチャコンすると進んで参りましょう。で、こっちの方進んでいくと、確かまだ、これですね。あった。で、これも開けておかないと、大変なことになりますんで、どんな大変なことが起こるのかっていうことなんですけど、まあ、こんな大変なことが起きちゃいます。結局どんな大変なことなんだよ、わかんないということでございますね。はい。で、金の性病ね、性病像を手に入れたということでございますんで、いいですか、性病像ですからね。はい。像でございますから、はい。誰があれだっていう話なんですけど、どれがなんだっていうようなところですね。お、これは、かつての、ちょっとぽっちゃりしてた頃のスネイプ先生ですね。はい。まあ、スネイプ先生ですね。まあ、非常に、お優しい方なんですけれども、まあ、残念ながらですね、その愛情の伝え方を間違えるというせいなのと、憎まれてしまう存在になるということですんで、はい。まあ、ただですね、やっぱり、憎まれてでも愛したい誰かがいるということでございますんで、まあ、そういうことっていうのは非常に大事になってくるんじゃないかなということでございます。で、こちらのですね、小さな鍵をですね、取るのを忘れていたということでございますので、これちなみに、これ、ちゃんと、できるんですね。はい。お前違う。じゃあ、あれも、てん、てん、てん。これは、城主さん、激横ぷんぷん丸の予感がしますね。ということで、これを手に入れることができましたんで、一旦ですね、私、とある場所にですね、行きたいというふうに思います。というのも、しまった、ここ鍵がないからできないよということで、これは取ったんですね。で、なんか、行く先にもですね、なんかいろいろと取れじゃーがあるんですけれども、それはまだ先になるんじゃーなんで、取れないんじゃーということですね。わあ、いやいや、そんな俺には及ばないですよ。いつもあなたが依頼をしてくれるおかげで私も食いっぱぐれなくて済むんですございますから。はい、ということで、一人で乗るトロッコほど寂しいものはないんですけれども、まあ仕方がありませんね。一人でトロッコ戻っていくしかありませんから、ということで戻ります。さよなら、ブーブーフーリリリリリリカカカカカカカブブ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 お尻ペッチペッチということでございます。はい。で、こちら戻っていくとですね、はい。前々回だったか、前々回か、前々前世か分かんなくて忘れちゃったんだけど、はい。取り忘れていたですね、古い鍵ですね。はい。を開けて、古い鍵の小さな鍵ですね。小さい空き見つけたということでございます。で、こちら戻っていくと、私ちょっと分からないんですけれども、果たしてですね、まだ、もう一回儀式とかやったりされてらっしゃるんですかね。儀式怖くな、めっちゃ怖いわ。だって、あんな急に横たわってんだもん、それは怖くて仕方がないよねっていう話ですよね。で、こちらカチャッとこちら開け忘れていましたので、オープンセサミー、開けて神前よ、金塊ゲット、タラララララーン。そうなんですよね。金塊ってね、やっぱりね、どうなんだろうな。金ってさ、こう、まあ、年々上がってきたりなんかもしてるけどさ、皆さんね、投資するんだったら誰やります？不動産とか株式とか、まあ、会社に投資したりとか、まあ、会社の株式も一緒なのかもしれないけど、とか、金に投資したりとかね、まあ、いろいろあるとじゃないですか。まあ、僕は株式とね、まあ、株式かを中心にやって、全世界株とかね、アメリカ株とかいろいろやったりとかしてるんですけどね。はい。まあまあ、そうやってね、ちょっとでも資産を貯めていってね。で、僕の中では、今稼いでるお金っていうのを、徐々に上げていくことによって、生活を潤していくと。で、50歳くらいにもう、ある程度まあ、残り50年間の、まあ、仮に100まで生きるとしたらね、まあ僕の自分多分85くらいまでだと思うんだけど、まあ100まで生きるとしたら、その残り50年のある程度のその、予算、資産じゃね、資産かの目安がついたなーっていう風に思ったらですね、はい、依頼はうまくいったみたいなんですよ。素晴らしいです。そう、
から、まあ、あの、もう全世界株でやってるね、あいつに関しては、もう全部戻していこうかなというふうに思うんですけど、ね、全部現金化してですね、はい、やっていこうかななんて思ったりもしてるんですけどね、まあ、どこのタイミングでね、あの、自分の手元にお金を持っていくかということが、やっぱり結構重要かなというふうに思ったりもするんですけどね、はい。それからやっぱりね、あの、ないままにね、だから投資している人たちの中で、なんか、あの、本末転倒になってないかなというふうに、あの、いつもね、ツイッターとかね、そういう会話とかなんか見たりとかもしてると思うことが一つあってですね、やっぱりお手手をね、こう、カチャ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 、何回カチャカチャしてんだって言うと、そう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 。で、こちらピーンと落ちていくと、うん。で、まあまあ、そんな話もするですね。まあ、やっぱり、いつ自分のそのね、使うお金として手元に出していくかっていうことなんですよ。で、例えば、イデコとかさ、まあさ、そういう、老後になってから手に入るみたいなさ、ことをやっているのであれば、全然問題はないかなとかって思ったりもするんですけど、その、老後になるまでその心配いらない。いやー、いらないー。ああ、もう、まあ、バグナムなんかも自分が持ってるからいいっすよ。もう自分のあそこにもう、バグナム仕込んでいくからさ、早くあれが欲しい。違う、お前じゃない、うわー、クラフトボーナス発生率ってお前2個目じゃねえか、こうガチャガチャガチャ。はい、ということで、さっさとください。セミオートショットが 8%。 うわー、なんか今回外ればっかりですね。このしょうもない話、しかも同じの来たし、なんかしょうもない話ばっかりしてたら、お前なんかね、クリティアルかよってなんか怒られてる気分になってくるんですけど、ね、カチャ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 。うわ、全部外れだった。こんなことある。何のために俺頑張ったんだろう。うわー、戻ります。チーン。これ、リセマラスブレイクかもしれないですね。とか、タタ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 タ。あー。そうなんですよね。うん。ということでございます。まあ、バイオハザードの話をしながらですね、株式投資とかね、まあ、あらゆる投資とかの話をしているのは僕だけかもしれないっていうね、ガッツリと投資の話をね、聞きたいね、やりたいなっていう方はですね、もうぜひね、リベラルアーツ大学のね、両学長の話を聞きに行く方がいいと思います。僕はまだまだ全然素人でございますんでね、素人のお話を聞くほどですね、怖い話はないですから、はい。ちゃんと勉強している人とかね、それでなりわいをし、え？ん？あれ？ここって2匹、ああ、いるね、2匹いるね。落ちます。でん。そうなんですよね。僕ね、本当もう虫がね、もう本当に極端に嫌いでですね、4歳の時にですね、虫に噛まれた記憶があってですね、虫ってか、まあ、アリなんですけどね、まあ、アリも虫も一緒か。で、アリに噛まれてからですね、もう虫という虫がもうね、僕はもう怖いものだっていう認識を持ってしまったんでね、はい。ということで、もう全然ツアーガイドになってねえよっていう話なんですけど、まあ、もうツアーガイドをやっててもね、やっぱり時間がね、わばばばばばばばーんってなることもね、危険性としてあるんでね。まあ、ここはね、ここから先はですね、もうもう自分のペースでね、喋ったら面白いかなと思うことでベラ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 喋っていこうかなというふうに思ってますんで、なぜかサンマシンガーの弾が60発も大きく手に入るということでね、まあ、非常に大きいなと思うんですけど、ダーンと破壊しておこうということでございます。はい。で、こちらのベッドがなぜあるのかっていうのはわからないんですけども、やっぱりこちらで働いていらっしゃる方々に関してはですね、いつどこでもね、性欲を満たすことっていうことをね、もう大きく考えていらっしゃるということでございますんで、いつでもどこでもやってもいいよというですね、サラザールさんのですね、領主さんのですね、まあ、なけなしのですね、慈悲と言いますかね。そういうところだけは、ね、やっぱ積極的ってことですね。はい。で、男の人に関してはですね、ベッドの上で、相手がいないよってことであれば、この絵を使ってですね、はい。その手どけてようと思うんですけれども、夜中の2時以降になったら、この手がどいてですね、服もはだけるっていうような、そういう特殊仕様になっておりますということでございます。はい。で、薪がいっぱいあるんですけど、ね、この薪ですね、使いどころがないんでね、一体どうしてんのかなとかって思ったりもするんですけど、はい。ダーンと。はい。で、ここですね、いっぱいですね、今からね、さあ、みんなで一緒に踊ろうよって、さあ、さあ、輪になって踊ろうっていうことで、ね、たくさんのね、輪になって、くれる方々がですね、残念ながら人間じゃないっていうところはあるんですけども、こんな風にやってるんでね、そんなことするぐらいだったら、俺の方から願い下げだって言ってね、だ、ああ、ということで、なんだ、空中に浮いてる、空中に浮いてまんがなってことで、おお、来たね、ブチブチなってるということでございますね。はい。で、まあ、いろいろとね、タカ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 タって言ってね、向かってきてるんでね、まあ、数が多いということでね、こっちも遠慮しないでね、数打ち当たるということでね、数には数で応戦しようということで、こっちもね、やっていこうというふうに思っております。ということでございます。痛いでございます。あ、痛いでございますからね、痛い。痛いやつに対してはね、やっぱりね、痛いやつに対してはね、もう痛いことをしていくしかないですからね、はい。痛くしないでねっていうやつに対してはね、まあ、やっぱりね、痛くしてあげるのがいいかもしれないですね、はい。優しくしてっていう人に対しては優しくするんですけども、痛くしないでねっていう人に関しては、もう痛くしてほしいんだなっていうのは大いなる勘違いですね。やって積極的に攻めていきたいなというふうに思っております。ということで、なんか後ろの方でね、ムチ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 って飛んでってるやつがいるんでね、そんなやつはもう撃ち落として死んぜようということで、バッチューンということでございます。はい。で、こっちの方進んでいくとですね、またね、大いなる勘違いしてね、あれ、僕の出番でやんすかって言ってね、歩いてくるやつがいるんですけど、歩いてくるやつが、あれ？あ、落ちてきたね。落ちてきた。Next one is Beck。リュックサックってエロいよね。うん。サックっていう言葉がなんかエロいなっていう感じがするんですけど、
なんか向こう側にもなんかいた？あ、こっちの方も飛んできてるね。あ、ブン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 。あれ？まだ生きてらっしゃる？あ、じゃあ、仕方ない。たまには、たまには、はい、肉棒をプレゼントして差し上げましょう。ということで、こちら、オープンセサミー、ドゥン。装飾中、ああ、もうこんなところで虫を手に入れたら、もうなんかもう気分がなえるわ、ということなんですけれども、とりあえずなんか、あそこら辺とかに敵ってなんかいるのかなと思ったりするんで、まあ、先手必勝ということで、こっちからね、盛大な花火をね、ぶちまけておきましょうということでございます。はい。なんか一個ね、空いてるところがあるんですけど、はい。まあ、やっぱり花火はね、やっぱ盛大に打ち上げていかないとね、ということでございます。はい。で、登っていくとですね、はい、登っていくと、まあ、いろいろとなんか、待ち受けているものがあったりなんだり、したり、ラジバンダリとかしてるんですけど、まあ、はい、こちらからですね、やっぱり、出迎えはね、やっぱり、ね、パッシブになって、パッシブじゃねえや、はい。パッシブですね。パッシブになったらダメですよね。はい。アクティブにね、こちらからの積極的に動いていかなきゃいけないですよっていうことがありますんで、はいはい、そんな。で、こちら後ろの方から来て、あれ？後ろの方来てないのか？なんかプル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 って飛んでるのがいると思うんですけど、はい。いい加減にしてくれ。あ、いたね。プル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 飛んでるね。はい。まあ、今回ね、彼らね、数値当たるっていうことでね、まあ、いろいろとね、襲ってくるなっていうことはあるんですけれども、まあ、彼らが襲ってきたところでね、やっぱりね、性行為っていうのはね、やっぱ虫とね、人間とではなかなかすることができないって言ってるんですけど、まあ、なんかハエと人間をね、なんかなんとかかんとかみたいな、あー、積極的ですね、あなた。そんなあなたに私の、デッキの肉ブラをカウンターパンツで生き果てちゃったみたいですね。はい。そんなこともあるんだなぁなんて、ちょっと不思議な気分にも味わいつつも。で、こちら、あれ？あ、こっちの方いないのか。いやぁ、ちょっと間違ったところ来ちゃいましたね。はい、戻ります。戻らせていただきます。失礼しました。はい。でも、まあまあ、喋りすぎるとですね、やっぱりね、口の中がパスパスに乾いてきてね、喉も乾いてくるという、そんな現象も起こってきて、いたしかたがないかなってところでございます。はい。皆さんですので、喋りすぎには気をつけてください。特にね、前も喋ったかもしれないですけど、なんか流行り病でですね、流行り病でなんかどうやら5月、6月、もう6月にも差し掛かってますけど、6月に入っちゃったんですけど、やっぱりね、まだまだね、風の、なんか長引く風っていうのが流行ってるみたいで ございますんでね、はい。おなんか上の方でチラチラ飛んでるやつがいるんで、はい、ぶっちゅんってやってくる、ドラチャーンってなっていきましょう、はい。で、こちらね、もともと鏡だったら、鏡さん、本当に美しい私は誰って言ったんですけど、はい、もうブッスーってことでね、はい。こちらカチャンと開けていくとですね、最後の最後でまたお出迎えヤンスが出てくるヤンスか、わかんないでヤンスかね、はい。開いたってことですんで、いる？いない？まあ、しかしまあ、こちらはですね、まあ、盛大な舞踏会があったということでございますが、ここまで床がポンとやってしまうとですね、もう完全にシロアリさんにやられてしまったかもしれないなということでございますが、はい、シロアリさんならやられても仕方がないかなと思うんですけどね。ということでございます。で、こちらの方進んでいくとまずね、またな、変なやつがですね、ヒヒヒヒって声をかけてくるんですけれども、うるせえお前は黙れ、孫の新之助と遊んでいけばいいよっていうことなんですけれども、まあ、こちらの方ですね、カッチャ、上かカッチャーンって言って、おてんばな娘ですね、ということで、正直ずいぶんと手を焼かされました、ということなんですけれども、まあ、あなたの孫の方がね、ずいぶんと手を焼かせるようなやつですからね、はい。5歳児とはいえですね、そこかしこでね、落ちて、それだけなんかもっと続きの言葉ないの？うわ、積極性ないわ。ということですね。はい。で、こちらがですね、舞踏家がいろいろとね、中のキノコがブニュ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 って入っててるんですけれども、まあ、これはね、後ほどですね、地下帝国からね、ムニュって入ってくるものがあったり、なんだり、ラジバンダリっていうところでございますんで、これ食べたら全部回復しちゃうのかな？これを食べたら全部回復しないでございますんで、これとこれをね、カッチャンコしといて、はい。で、アイテムセーフでございます。はい。で、ブラックバス今あれですね、回復率 100% になってますんで、100% アップになってますんで、ということで、ここでなんだかわからないけど、とりあえず積極的 SM プレイを先にやっている方々がいらっしゃるみたいでしたんで、はい、積極的 SM プレイをですね、やっている方々に関してはですね、私の方からちょっと願い下げしたいなというふうに思いますんで、そんなことをね、やっている方々に関してはですね、なんか、うにゅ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 っていうことでございますんで、ちょっとこちらに向かってきた、カチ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 、キャーやばいやばいよバイよやばい怖いということで、はい、たまにはちょっと違う武器をチュンって投げてみましょう。ドーン、あー、カピーノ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 、うわー、痛いー、喧嘩両成敗、喧嘩両成敗っていうのはやっぱりね、あー、ってことで、ビンゴー、ん？なんか今、背後の左の方に何かがいたような気がしたんですけど、いる？
あ、なんだ、お金か、ただのお金だったな。ダダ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 ダ。ちなみに彼ですね、全身がなんか、積極的にですね、いろいろとなってるんですけれども、まあ残念ながらですね、はい、うおーということで、やっぱり弾丸の雨あられにはですね、勝つことができないということでございます。まあここもですね、ゆっくりとこうなんかちょっとお相手して差し上げたかったななんていうことも思ってたんですけれども、私ですね、ちょっとね、いろいろとですね、はい。まあ、都合というものがありますんで、まあ、都合に合わないものに関しては、もうね、遠慮なくね、ぶちのめしていきますよということでございます。はい。で、実はですね、ここですね、戦いが長引くほどですね、はい、追加のね、ツアーガイドを困らせる現地の方々がたくさん現れてくるということでございますが、はい。まあ、今回はですね、先にですね、主をね、しばくことができましたんで、まあ、残念ながら、追加の方々はですね、公ごめんということで、残念ながら参戦することはできませんよ、という、そんな状態になっているというところでございます。はい。ということでですね、この先進んでいくとですね、無事にね、上司さんと会うことができるんですけれども、まあ、上司と僕はちょっと会いたくないんでね、一旦ここで一息をつくためにですね、はい、ここら辺でね、ツアーガイド一旦、終わりにさせていただきたいなというふうに思います。ということで、まあ、次回ですね、ツアーガイド、存亡の危機ということでですね、やっていきたいなというふうに思ってです、ね、何が存亡の危機なのということでですね、暴れ散らかしたね、上司のね、手下さんがですね、来るということで、あ、これ戻ることができないですね。開けたところで戻ることができないという、そういう一瞬になっているんで、とりあえずかーん。やっぱり鐘の音はいいですね。鐘の音がカーンってなるとですね、やっぱ、たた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 たん。いいですね。鐘の音が鳴るとやっぱなんか結婚してるわーっていう感じがしますよね。はい。ということで積極的に開けていきましょう。で、こちらも積極的に開けていきましょう。そうすると、こちらがオープンセサーミンするということでございますね。なぜ火がつくのかっていうのはちょっとよくわからない仕様なんですけれども、ね。はい。ということで、後ろを振り返ると、開いてますね。ということで、戻ることができますね。ということで、戻ることはまあしないんですけれども、まあ、ものすごい格好でピクピクってなってますね。はい。なんか風も吹いてないので、すごいピクピクってなってますね。とりあえず、なんか積極的にちょっとこっちの方に、打ち続けてたら向こう側に行ったりで、あー、すごいね。足元すごい金かになってるんですね。なんでもっと体を守ってあげないんですかね。はい。まあ、ご褒美でございます。焦げた？ねえねえ、焦げた？ねえねえ、焦げた？焦げた？ねえねえ、焦げた？焦げた？焦げた？怖くないよ。全然焦げねえじゃん。はい。まあ、これのね、レイアウトすると思うとね、一本あたり多分ね、18,000円かかるからね、18,000円かける10本だから、18万円かけてね、レイアウトしているっていうことでございます。はい、ということでね、はい、ちょっと、録画というか、ツアーガイドとしてはですね、録画って言っちゃっても、そういうの良くないよ。そういうのメタ発言なんだよね。まあ、録画なんだけどさ、はい、はい。まあ、積極的にね、進めていきたいというふうに思いますね。ちょっと連続撮りをさせて、珍しく連続撮りをさせていただこうかなというふうに思うんですけれども、幸いとしては一旦この辺りで終了させていただきたいというふうに思います。ということで次回ですね、はい。執事現る。お楽しみに。ではまた、チャンネル登録もよろしく。